どうもこんにちは、セーラムシューの鈴木でございます。本日はですね、靴磨き動画でございます。数が多いので、かなり巻きでやったんですけども、それでもね、かなり時間がかかってしまいました。もしよろしければご覧ください。どうぞ。本日はですね、靴磨き動画でございます。今日ですね、磨く靴はこちらでございます。こちらの5足でございます。ローファーと、あとはこちらストレートチップ、それからこちら、クォーターブローグですかね。で、こちらのセミブローグ、こちらの4足がユニオンインペリアルさんのプレミアムコレクションということで、基本的にはですね、これらすべてハンドソンウェルテッドコンストラクション、中の部材を見ることはできないんですけども、出し縫いの糸はですね、おそらく機械縫いだと思いますので、クブ仕立てだと思います。やはりクオリティが高くてですね、裏はですね、伏せ縫いがなされております。かなり凝った作りになっております。4足がですね、こちらすべてハンドソーンのプレミアムモデルとなっておりまして、こちらの1足、はい、こちらの1足がですね、レイマーさんのモデルになります。はい、こちらレイマーさんのルーカスというモデルだそうです。今のレイマーさんであれば、おそらく、フランスのアノネイの革を使っているのではないかなと思います。で、革に関して言うとですね、こちらの、他のですね、ユニオンインペリアルさんの靴もですね、それぞれ革質が非常に似てるんですよね。ですので、おそらくこれらもですね、このシリーズに関しては全てフランスのアノネイの革を使っているのではないかなと思います。はい、非常に質感が似ております。こちらですね、このキメの細かさだったりとかもかなり似てるんですよね。革の出所まではね、調べませんが、近しいものかなと思っております。まあ、いずれにしましてもですね、本日はこの5足を磨いていきます。これらの5足とお客様の靴でございます。お客様の方からですね、自分の YouTube の動画をご覧いただいたようで、ハーフラバーと透視シールがつけてあったのをご覧いただいて、ぜひともうちにお願いしたいんですっていうことでですね、ご連絡いただきまして、こちら、受けさせていただきました。レイマーの靴で見てみましょうか。はい、こういうような形になっております。はい、今回はですね、トライアンフスチールをご希望ということで、こういった形でね、スチールをつけさせていただきました。はい、で、他の靴もですね、同じようにこういう形でハーフラバープラス、トライアンフスチールと、こちらもよいしょ、はい、このような形で、ハーフラバーと、トライアンフスチールですね、こちらもつま先には、トライアンフスチールをつけておりまして、でハーフラバーをつけております。はい、うちの店ではですね、フィニッシャーというグラインダーのような機械を置いておりませんので、うちの方で全部仕上げるのは難しいというところで、一部ね、職人さんの方にお願いして、作業していただいております。まあね、この辺の作業得意な職人さんもいらっしゃればですね、不得意な職人さんも実際にはいらっしゃるので、こちらのお客様、なんか近くのお店に出したところ、靴の中をですね、結構汚されて帰ってきたなんていうご経験もあるようで、あまりいい思いをしたことがないと。すでに履かれている靴が4足ありまして、こちらの、ユニオンインペリアルのこちらの1足に関してはですね、実は新品だったんですね。なので、こちらに関してはせっかくこの革底の感触をですね、お試しされたいというのと、あとはまあこちらですね、ソールにですね、かなり凝ったデザインを施してあるというのもあって、この靴に関しては、透視シールのみを、付けさせていただいております。で、これからですね、これらの靴をですね、一気に磨いていこうかと思います。こちらの新品のものに関してはですね、仕上がったままなのかなという感じがありますけども、他の靴はですね、手入れをですね、お客様の方でされているのかと思います。何らかのクリームが入ってるんじゃないかなというこうテカリがですね、ありますので、これらを一旦、すっぴんにしましてからですね、作業していこうかなと思っております。ということで、やってきます。レッツゴー。お客様にも伝えたんですけども、基本的にはまあお近くのね、修理屋さんと仲良くなられた方がですね、お互いにとって、いい感じになるかなと僕はまあ考えてはおるんですけども、やはりですね、まあちょっとその地域によっては相性が良くない場合も多かったりするので、まあそういう時にはですね、郵送で対応してる修理屋さんなんかも今多いので、まあそういうところでね、探すのもよろしいかと思います。まあ、修理屋さん頼んで
あまりいい思いしなかったというですね、ことに関してはですね、自分もやっぱりあるので、非常にそのお気持ちはわかります。修理だったりとか、まあこういったカスタムもそうなんですけども、日々使う道具に手を入れるので、昔の武士の時代で言えば、こう、自分の持ってる刀を、こう預けるみたいなもんなので、自分が使う刀に関して雑なメンテナンスをするような例えば鍛冶屋さんなんかやっぱり信用しないじゃないですか。やっぱり丁寧に扱ってくれるところだったりとか、その人が持ってるそのなんですかね、武士としての魂だったりとか、そういうようなものをお互いもある程度こうリスペクトできるような関係っていうのはやっぱり僕はいいのかなとは思っております。靴なんかもね、やっぱりこう普段働いてる人からすればですね、刀と同じなので、職人さんを信頼して持ってきてくれるお客様に対してもですね、お互いにやっぱりこう信頼するっていうのが大事なのかなとは思っております。だからそこをね、多分値段だけでお互いに考えてしまうような関係性だとなかなかうまくいかないのかなっていう風な気がしております。修理で悩まれてる方いらっしゃいましたらですね、そういったお互いリスペクトできるような、職人さんを探してみるのがよろしいかと思います。 あとですね、以前ちょっとお客様からお問い合わせがあったんですけど、手術輪に関してなんですけども、手術輪はですね、結構ガッチガチに入れてる方多いんですけど、まあちょっと他の動画でも何回か言ってるかと思うんですけども、手術輪をですねグーッと押し込んでですね入れてる方いらっしゃると思うんですけど、あまりですね強いテンションはかけない方がいいです。はい、これは靴メーカーの方もおっしゃってます。じゃあどれぐらいがいいのかっていうところなんですけども、こうやってひっくり返してこのシューツリーがポロッと落ちてくるようであればそれは緩いです。かかとに触れているぐらいで、こうやって振り返しても落ちてこないぐらいがちょうどいいと思ってください。はい、たまにですね、この今これツインチューブですけども、このツインチューブがですね見えないぐらいまでグッと押し込んでですね入ってる靴の動画も見られるんですけど、あれですね多分やりすぎだと思いますよ。まあもちろん作業の時だけあれを入れてですねすぐ抜くのであれば、そんなに靴に対してテンションはかかんないとは思うんですけども、こういった状態では入れない方がよろしいかと。ぜひともねその辺お気をつけて、ください。はい、こんな感じです。はい、指一本でスコッて抜けるぐらい、こんな感じですね。なので本当にメーカーさんによってはいろいろな考えあるかと思いますけども、つま先からここまでの踏まずぐらいまでがしっかりと伸びれば、十分なので、それ以外のところにですね無理やりテンションかけるっていう必要性は全くないです。はい、こちらの甲の部分が伸びているので、ここに関してはもう本当に十分です。はい、いい革っすね。なんかすげえブラッシングするだけでなんか仕上が出るのってすごいいいですよね。嬉しくなりますよね。こちらのお客様はですね、丁寧に靴を扱ってらっしゃるので、ひどい傷っていうのがあまりないんですよね。ただまあ右足を蹴る力が非常に強くてですね、右足のつま先だけはですね少しちょっと強めに、削れていたというところがあります。なのでそれらはですね全部一旦革を付け出してですね、平らにしてから、こちらの透視をつけるという形の流れになるんですけども、この辺はですね、ラバーだとなかなか分かりにくいかもしれませんけども、革底の靴であれば分かりやすいので、もしね皆さんの中でもですね、革底の靴を履かれている場合はですね、ぜひともつま先をチェックしてみてください。はい、でつま先チェックされて、もしその削れ方で左右差が結構がっつりあるのであれば、早く削れる方をできれば注視しておいてください。まあちょっと少し長くも持たせたいなと思う方はですね、早めのカスタムをお勧めします。はい、今回ですね、モーブレさんの水性のステインリムーバー、こちらの方でさっと前についているであろうクリームを取っていこうかなと思います。一部の靴がですねちょっとつま先にワックスなのかなっていうような感じのところがあったんで、今日は、サフィールさんの、レノマット、こちらの方でやっていこうと思います。
ごとく全部ハンドソーンですからね。だから相当このお客様はこだわりがあって自分の足というのを大切にされてるんじゃないかなと思ってます。はい、今空気の入れ替えをしている間にですね、ちょっとネットでググって調べてみました。フランスのアノネイにこのユニオンインペリアル用にですね、わざわざ革をですね、別途オーダーしてですね、作っていただいている革のようです。はい、なので本当にもう、この革はですね、アノネイ社のものではあるんですけども、この靴用の革でございます。はい、すごいですね。いくらかかってるんでしょう。はい、わかんないですけど、でですね、特別な革で、しかもその上にですね、手染めで色を入れているというものらしいです。実はここにあるユニオンインペリアルさんの靴に関しては全部そうですね。なのでこちらの黒の革もですね、同じようにこのユニオンインペリアル用に革をなめしてもらって、それを手染めで、さらに黒をですね、上から入れているということでした。場合によってはまだら感であったりとか、あとは濃淡が結構出るので、のっぺり感のようなものはなくなるんだろうなという気がします。はい、せっかくなんで、あのかっこいいので、靴ご紹介させていただきますね。ユニオンインペリアルのプレミアムモデルでございます。クォーターブローグになります。でシェイプがですね、若干のチゼルト気味ではありますけども、ちょっとスクエアっぽいね感じの靴になっておりまして、かなりこうスマートな印象だと思います。はい、まあ多分これ木型をかなりこういろいろいじってらっしゃるんじゃないかなという気がします。こちらもユニオンインペリアルのものでございまして、いわゆるローファーですね、コインローファーって言っていいんですかね。ここにまあコインが挟めるようなデザインになっております。かっこいいですよね。このですね、いわゆるちょっとまあスクエアで少しロングノーズ気味のこういった靴にですね、モカを乗せるのって実は結構ですね、センスが問われるんですよ。ここのつま先の部分ですね、シェイプとのバランスが悪くなったりするんですけども、かなりおしゃれな、いい感じにモカが乗ってるなという気がします。一番あのモカでダメなのがこの木型のこの尾根ですね。尾根のところから落ちちゃってるモカってたまにあるんですよ。まあ、プレミアムモデルっていうのもあるんですけど、デザインの秀逸なところっていうのはちょっとかっこいいなと思いますね。はい、で続きましてがこちらユニオンインペリアルさんのモデルでして、こちらもプレミアムコレクションになっております。セミブローグ、外バネのタイプになっております。ご覧になってわかるかと思いますけども、かなり凝ったデザインで、このつま先のキャップの部分ですね、でそれからここの羽の部分がこう後ろまで来ていて、このかかとのバックキャップからですね、この前のフロントのバンプのところまでですね、ここまで全部1枚繋がってるんですよね。非常にこう凝ったデザインの靴でございます。このかかとの部分にはですね、メダリオンが入っております。はい。このデザインは作るのが大変だろうなというふうに勝手に思ってしまいます。はい。というのも、ここのかかとはもちろん上ですよね。はい。ここ上なんですけども、ここを起点にして、今度こちらの革は下に入るんですね。こちらの革が、こちらの腰の部分ですね。こちらの部分腰って言うんですけども、この腰の部分からこの羽の、このパーツが今度この革の上に来るんですね。つまりここを起点で、上下が逆転するんですよ。すごくめんどくさいデザインですね、これは。わかりますかね？はい。ここはまあ上に来てますよ。この革よりもこちらの方が上ですと。はい、でも今度ここを起点に、ここの部分では今度こちらの革が上に来て、こちらの革は下に入るんですね。上、下、こっちが下、上という形ですね。非常にこう凝ったデザインとなっております。はい、やっぱこういったものはですね、やっぱりこう靴メーカーさんすごいなと思いますね。デザイナーさんもですねすごいと思いますし、この辺の中でね、やっぱ職人さんとデザイナーさんの間をこう取り持つ方もいらっしゃると思うんですよ。はい、そういう方もやっぱりこう素晴らしいなと思いますね。はい、続きましてこちらですね、ストレートチップになります。こちらも同じようにブラックの革を用いておりまして、こちらもですねプレミアムコレクションとなっております。はい、なのでこちらもハンドソーンですね。やっぱり特徴的なのはこのステッチですね。まあ一般的なストレートチップってここがまっすぐシュッと落ちているのが普通です。スワンステッチというですねステッチをわざわざこう曲げているという形で、これ実は手間かかるんですよ。成功
いわゆるこのアッパーの革をですね、作る方のセンス次第なので、上手な方がやるとやっぱ本当に綺麗なね、いい感じのデザインになります。はい。で、最後ですね、最後はこちら、レイマーさんでございます。モデルとしてはルーカスというモデルでございます。フランスのアノネイの革を使っております。まあ、こちらの靴もクォーターブローグと言っていいかと思います。僕もね、好きなメーカーでありますけれども、この靴もですね、実際にはハンドソーンの靴になるようです。特徴的なのは、ここ、踏まず部ですね。踏まず部のこの底の部分、だいぶ丸まっております。フィデルバックというと、ここはね、かなりこう、鋭角になってる感じはありますけども、宮井工業のカスタムメイドシューズではこれダブルシャンクといって、シャンクの部分に革を足して厚くしたりしています。まあおそらく似たような感じだと思いますね。いずれにしましてもこれもですね、ハンドソーンの靴で、持ち主の方はこだわりがあるのかなと思います。この場ばかりでですね、T 様、カスタムのオーダーをいただきまして、ありがとうございました。でですね、これからクリームを入れていこうと思います。まずはこのダークブラウンの靴からいこうと思います。かっこいいですよね、これね。ちょっとこのまだら感がやっぱり素敵っすよね。ちょっとね、時間が経ちましたが、続きをやっていこうかと思います。はい、今、クリームを全部入れ終わりました。なので、これからね、ブラッシングをしていこうかと思います。軽くちょっと磨いていきます。
はい、今一旦終わりましたので、でこの後ですね、ワックスを入れていこうかと思います。お客様とはですね、まあ、ワックス入れても構わないということをお言葉いただいておりますので、軽く入れていこうかと思います。ハンドポリッシュ用にですね、ちょっと一旦塗り終わりましたんで、ちょっとまずはハンドポリッシュしてみて、でちょっと様子を見てね、まあ必要があればもう少し磨こうかなと思います。皮がいいんですよね。軽くやるだけでこう結構光るんで、いやーこういう皮はいいですね。はい、今ですねハンドポリッシュで行ってみました。ただですね、もう少しちょっと磨きを入れていこうかと思います。はい、ですね、ちょっと日付が変わっております。はい、仕事とかもあったりとかしてですね、かなりこうバタバタしていたんですけども、ハンドポリッシュが終わったその後ですね、布で磨き上げたりとかしておりました。
はい、ですね、最初にハンドポリッシュ仕上げて、こういった布を使って、水はね、ちょっと1滴2滴ですけど、磨きを終わりました。はい、あとは最後、仕上げといいますか、ポリッシングクロスというんですかね。はい、これでちょっと磨いて終わりにしようと思います。はい、ということで、今作業が終わりました。まとめということで、最後に今これが今どんな状態なのかということで、ね、お見せしますね。 U の1521ハンドソーンの、ダークブラウンの靴ですね。クリームを入れた後にワックスとして、まあ、ハンドポリッシュと、あとはまあ布でワックスを重ね塗りしたという感じですね。まあ、そんなに強くワックスを入れているというわけではないです。やっぱある程度履き込んでいらっしゃるというのと、あとはまあ綺麗に履かれているというのもあるので、非常にこう靴がいい感じかなと思っております。あと、まあ最初こうご依頼いただいたのはこんな感じですね。はい、スチールと、今回はトライアンフが入っていて、あとはハーフラバーを貼っているという感じでございます。で、2足目がこちらですね。こちらが U の1522というハンドソーンのユニオンインペリアさんの、プレミアムコレクションの靴でございます。はい、まあやっぱりね、何度か履いていらっしゃる靴の方がこういい感じにシワが入ってるんで、個人的にはね、こっちの靴の方がかっこいいなと思っております。はい、裏に関してもこのようにスチールと、ハーフラバーをつけております。はい、続きましてがこちらストレートチップ、型番でいうと U の1520というもので、こちらは新品のストレートチップになります。まあ新品なので、この辺はクリーム入れただけなんで、キメの部分がですね、まだしっかりと見えてるかなと思います。ただ一応履き下ろす前ということなので、つま先とですね、かかとにはですね、ワックスを入れさせていただいております。で、あと裏はこうですね。はい、トライアンフスチールを入れておりまして、ハーフラバーは貼っておりません。はい、おしゃれな、底になっておりますので、これはですね、このまま履いていただいた方がまあかっこいいかなと思います。はい、はい、で、ユニオンインペリアルの最後ですね、こちらも同じようにプレミアムコレクションのハンドソーンのモデルで、セミブローグとなっております。こちらもですね、つま先に、ワックス、それからかかとにもですね、ワックスを入れさせていただいております。特にこの靴がですね、一番ダメージがひどかったんですよ。右側のつま先がですね、かなり削れていて、ウェルドまで削られていました。革を付け足して、で、その上に、こういった形で、はい、トライアンフのスチール、それからハーフラバーを貼らせていただいております。で、修正したつま先に関してはこんな感じですね。分かりにくかったら申し訳ないですが、革を継ぎ足しまして、まあこれ修理屋さんの用語で言うとアタッチと言います。アタッチで、フォローしておりまして、で、そこに、スチールとハーフラバーを貼っているという感じでございます。はい、正直なんですね、今回この5足、お預かりした中で、僕この靴が一番好きです。はい、超かっこいいですこれ。はい、で、最後がですね、こちらレイマーさんでございます。レイマーさんのですね、ルーカスというモデルでございます。こちら、同じように、つま先とかかとですね、ワックス入れさせていただいております。はい、裏もこんな感じになっております。はい、ということでね、ちょっと今回長くなったかもしれませんけども、カスタムしたね、靴をですね、磨く動画を作成させていただきました。ということでね、改めまして、T 様ご依頼いただきましてありがとうございました。ということで本日は以上でございます。どうもありがとうございました。
はい、いかがでしたでしょうか。今回はですね、5足を一気に磨くということで、かなり時間がかかってしまいました。多分プロのね、靴磨きの方からすると遅えよと言われるかもしれませんけども、やっぱりこうね、靴磨きを生業にしたいのでなかなか難しいなと、プロはもっと早いんだろうななんてね思いつつですね、今回ですね、これまでとさせていただきます。ということで本日は以上です。ありがとうございました。